シャドウ様と出会った頃の私は全てを失い、まさしく抜け殻のようでした。いえ、懐かしんでいたのではなく、新たな道を示してくださったシャドウ様へのご恩、それに報いたいと気持ちを新たにしていたのです。分かっております。所詮は私の自己満足。しかし他の道を失った私はもう後戻りなどできないのです。ありがたきお言葉。その言葉さえあれば、この先どんな困難にもくじけることなく戦えます。そう、他人にどんな烙印を押されようとも、そう、何もおっしゃられずとも構いません。私はシャドウ様のため、自分のなすべきことをすべて理解しておりますから。